暗号資産に投資をしている方にとって確実に知っておくべき情報が入ってきております。本日わずか24時間の間にビットコイン、XRP、同時コインをめぐって相場を揺るがす重要な動きが連続で報じられました。債券市場が崩れたらビットコインはどう動くのか、XRP が新たな ETF で急騰する可能性がある。同時コインは暴落か、それとも 100% 以上の上昇か。おはようございます。桜井です。今日はそんな見逃すと損する最新ニュースを投資家目線でわかりやすく丁寧に解説していきます。初心者の方でも理解できるように専門用語はできる限り噛み砕いて説明をしていきます。最後まで見ていただければ今後の相場をどう見ればいいのか、皆さんの判断軸がきっと見えてくると思いますので、ぜひ最後までご視聴ください。それでは早速行きましょう。まず最初に取り上げるのは、ビットコインにとって非常に大きな追い風となるかもしれないアメリカの債券市場の異変についてです。暗号資産とは一見関係なさそうに見えるかもしれませんが、実はこの動きはビットコインの今後に深く関係しています。コインテレグラフの報道によると、現在アメリカの債券市場では、金利の上昇や流動性の不安定化など様々な問題が浮上しており、これが崩壊の前兆とも言える状況になってきているとのことです。こうした時に起こるのが、投資家たちによる逃避行動です。つまり安全資産やリスク回避先にお金が移動するということになります。これまでだったらその対象はゴールドだったかもしれませんが、今やその座を狙っているのがビットコインです。今回の報道では債券から流出したお金が今後ビットコイン市場に流れ込む可能性があると示唆されています。これは単なる憶測ではなく、ビットコインがデジタルゴールドとして認識されつつある現在の市場環境を考えれば非常に現実的な見方とも言えます。ただし、すぐに価格が跳ね上がるということよりは、中長期的にビットコインが選ばれる資産になるという流れが着実に進んでいることを示していると思います。このようなマクロな視点を持っておくことは、短期的な価格変動に振り回されないためにも重要だと考えます。続いては XRP に関する非常に重要なニュースです。グローブニュースワイヤーの報道によると、リップル社がアメリカのステーブルコイン USDC の発行元であるサークル社を買収したという衝撃的なニュースが流れました。これはステーブルコイン業界とブロックチェーン決済インフラの両方にインパクトを与える可能性があります。リップルはこれまで XRP を使った国際送金に力を入れてきましたが、ここにサークルと USDC が加わることで、法定通貨との連携や決済ネットワークの強化が進むと見られています。さらにこの報道と同時に、XRPI という XRP 連動型の先物 ETF が登場したことも報じられました。ETF、つまり上場投資信託は、これまで株式市場などで使われてきていた金融商品ですけれども、暗号資産に連動した ETF が出てくるということで、一般の投資家が XRP に間接的に投資しやすくなるというメリットがあります。ETF が登場するということは、XRP がより金融商品として認められつつあるという意味でもあり、これは価格の安定性や流動性にも好影響を与える可能性があります。また、XRP を基盤とした新トーク、XDX も登場しており、XRP レジャーのエコシステムがさらに広がっていく兆しも見えてきています。ただし、XRP には依然として SEC というの裁判問題があります。記事によれば6月15日がその重要な裁判期限の一つになる見込みです。そのため今後の価格推移には法的な判断が大きく関わる点も頭に入れておく必要があります。では最後に紹介するのは同時コインに関する注目の動きです。同時コインはここ数日非常に不安定な値動きを見せています。コインデスクや U-Today の報道によると、週末にかけて同時コインをおよそ 7% 下落し、その主要アルトコインとともに、いわゆる週末の血の海状態となりました。
特に注目すべきは、わずか数時間で急落し、0.23 ドルを割り込む場面もあったという点です。背景にはポジションの生産が集中したことがあり、U-Today によれば24時間以内に157件の生産アンバランスが発生したとのことです。これはロングポジションとショートポジションのバランスが崩れ、一気に相場が触れる原因となる現象で、短期トレーダーにとっては注意が必要なシグナルです。一方で、これとは対照的に強気な見方も報じられています。クリプトニュースはテクニカルチャート上のパターンから今後同時コインが最大285% 上昇し 0.86 ドル付近まで上昇する可能性があるとしています。さらにビットコインストは2021年のサイクルが再び来る可能性を挙げ、年末までに3ドルに到達するかもしれないという見方を紹介しています。こうした強気な見通しはあくまで可能性であり、同時コインが持つボラティリティの大きさを象徴しています。短期的な値動きに振り回されずに自分自身のリスク許容度と投資スタイルに合わせた判断をするということが大切になってくるんじゃないかなと思います。では最後に今日のニュースを簡単にまとめていきたいと思います。今日の動画では3つの重要なニュースをお伝えしました。一つ目はアメリカの債券市場が不安定化する中でビットコインが資金の逃げ場として注目されているという話題です。二つ目はリップルがステーブルコイン USDC の発行元であるサークルを買収したという報道と XRP 連動の ETF XRPI の登場についてでした。そして3つ目は同時コインが週末に急落した一方で年末にかけて価格が大きく跳ね上がる可能性もあるという両極端な見方が出ていることをお伝えしました。このように暗号資産の世界ではたった1日で大きなニュースが次々と飛び込んできております。情報の波に流されるのではなく、今何が起きているのか、その背景には何があるのか、これを理解することで冷静な判断ができるようになるんではないかなと思いますけれども、皆さんは今日のニュースどう感じられたでしょうか？ビットコインの投資資産としての役割、XRP の金融市場でのポジション、そして同時コインのボラティリティ、この3つの中で今後最も注目していきたいのはどれでしょうか？ぜひコメントで意見を聞かせていただければと思います。はい、ということで本日の内容は以上です。今後も暗号資産の海外での最新情報をお届けしますので、ぜひ暗号資産情報が気になる方はチャンネル登録をお願いします。そして今日の動画の内容が参考になったと思われたら高評価の方もよろしくお願いいたします。ではお知らせがあります。今おすすめの取引所でビットレード X があります。先日説明動画を公開しました。まだご覧になられていない方は概要欄にリンクを掲載していますので、そちらの方をご覧になってください。今は AI の時代です。人間はどうしても主観が入ってしまいますが、AI はそれはありません。なので投資成績も上がるのではないかと思っています。僕も先日から始めました。興味のある方は僕の LINE に登録してもらい、キーワードで AI とチャットを送ってもらえたら、ビットレード X の公式登録リンクを送りますので、LINE の方からお問い合わせをください。実際に登録をされた方から始め方がわからないという問い合わせもいただいております。ショート動画の方でアプリの設定方法をアップしましたので、そちらをご覧になってもらい、アカウントの作成をされてみてください。また、使い方など説明動画を作っていこうと思っていますので、リクエストもあれば聞いてみてください。では本日の最後に重要な点をお伝えしておきます。暗号資産投資には価格変動のリスクが伴います。特に短期間で大きな価格の上下が起こることがあります。したがって投資を行う際には、しっかりとリサーチを行い、ご自身のリスク許容度を確認した上で判断をするということが大切になります。投資は自己責任で行うものであり、他の人の意見や情報に左右されず、ご自身で納得してから行うようにしましょう。この動画はあくまで情報提供を目的としていますので、最終的な投資判断はご自身で行っていただくようよろしくお願いいたします。では本日も最後までご視聴していただきありがとうございました。